客が2階通路から下の道路に落ちた。2024年5月26日に愛知県長久手市にあるイオンモール長久手で、従業員の女性から客が2階の通路から下の道路に落ちたと110番通報があった。警察が駆けつけると、15歳の女子高生が店舗入り口のスロープに倒れており、病院に搬送されたが死亡した。女性は一人で訪れており、建物と建物をつなぐ連絡通路から落下したとみられており、警察は落下した原因を詳しく調査している。あんなところわざわざ乗り越えるとか、柵に上がってバランス崩すとかでもないと落ちるような場所ではない。落ちても今回のように打ち所が悪くないと簡単に死ねる高さでもない気がする。悲しい出来事になった原因とか、ご家族は何か心当たりがあるのだろうか。動画見たらわかるけど、ガラス面の高さは2メートルくらいある。通ったことあるけど、アッチの向きは特に写真撮るようなものもないし、自分で登らない限り登るのは大変だと思う。どんな理由であれ、今はご冥福を祈ります。15年ほど前、サピイオンの仲間の屋上から後輩がダイブした。生きていたら大変なこともたくさんある。そのこと自体は否定しません。嫌なことや辛いことたくさんあるのかもしれないけど、生きていてこそ実感できる喜びもたくさんある。自分も子供の頃、心臓の育ちが悪く成人式は迎えることができないかもしれないと医者に言われていました。まあなんとかなり、50歳を過ぎてもまだなんとかこの世にしがみつけています。子供の時になぜか達観していて、20代の自分はもうないものだと思い、学生時代を過ごしていましたが、大学も卒業でき、就職もでき、結婚もして子供もできました。これもすべて生きていてこそ経験できたこと。世の中そんなに捨てたもんじゃないです。イオンの1階の出入り口、100均に一番近い、14時頃行った時に清掃中で封鎖されてました。珍しいなと不思議に思いながら通りましたが、こんな事件が発生してたとは、ご冥福をお祈りします。発見者がどこからどこにとはっきり言っていることから、ちょうど言い合わせたのかな。もう少し公開できそうな情報があっても良さそうだけど、このようにいらぬ憶測が飛び交ってしまうので、小出しにする報道は控えてほしいの。失踪みたいに情報提供を求めてるわけでも今はなさそうだし、カメラとかドラレコとかにも映ってそう。飛び降りた後のことを考える余裕もなかったんだよね。